おお。確かに俺別に、なんか、強い弱いの前に楽しいで強化してるからな、今。いたな、今。お、回してる。あー無理か。お楽しみをためようかな。でこれで足が速くなると、あーまあ確かにちょっと追いつきやすくなるな。心拍いいかもね。あーあー、確かに心拍いいわ。これでうわー、え待ってる、わかんねえや。あいるわ。でできれば通常、なんだこれ、足遅くなった。おお、すげえ。うわびっくりした。すげえ、こんなギミックあるんだ。いいじゃん。マップギミックでちゃんと、これキラー全員が足遅くなるのかな、あれ。え、なんかこういうの好き。エイリアンだけだったら、ゼノモーフだけだったらなお良しだと思う。入れない。あっち、あっちおめ、船内の発電機が結構回って、あ、いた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 。これ一回だけ？さっきの。これで10秒間5秒、うん、5% 足速くなってるんで追いつきやすいはずよ。ちょ、あざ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 、え？虐待ですよ、虐待。こんな、なんてこと。やばすぎ。あ、まあまあ待ってんな。ちょっと、ここにイタチを使いたいんだけど、またサバイバーいるんで、もう刺さずに。これ殴って、足速くした後に、ま、届けば尻尾って感じかな。あ、いや、普通に殴れそうだ。ちょっとこのままいっちゃおうか。トークン貯めたいんでね。あ、設置はしたけど起動はできてないのかな、わかんない。どうだろうね。あ、ダメか。ほうほうほう。これはジャングルかな。で、足速くなるんで、これでガンガン追いつく。あっ、このパーク強っ。え、クラウンとかで使ったらマジで強いんじゃないのこれ。まあ、その分血の渇望は一切発動しなくなりますけど。
いるな。ちょっとここ出よう。いただきます。うん、そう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 、クラウンとかドクターは能力使ったらそもそも渇望切れるから。でチェイスでめっちゃ能力使うっしょ。相性いいじゃん。余裕あったらマップの空。おお、あーちょっと待って、ごめん、苦手かも。いや、あのすごいすごいんだけど、ちょっと今ゾワッとした。いるぞ。撃ってる。めっちゃ人いる。ゲイ。そう、あの綺麗なんだけどね。いや俺宇宙好きなんだよ。宇宙好きで SF も好きなんだけど、めっちゃ噛み合ってないのが、あのでかい何かが怖いのね。あっつ、いるぞ。どうもー。オッケー。あっつ。あ、でも慣れたら大丈夫多分。深海の生物よりかはマシ。うん。あ、大丈夫大丈夫。クジラも割と苦手ですね。多分怖いって思う条件としては、まず対象物がでかい、次に、周りが暗い、だからイコール深海が怖い。まあとはいえ普通に SF 好きなんでね。これ公開戦ですね。水族館も割と苦手な方です。オッケー。トンネルはどうなんだろうね。あんまりなんかこうずっとぐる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 使うようなものではなさそう。あ、出た爆弾だ。ちょっと壊してみようぜ。あー、面白。へえ、エフェクトこんな感じなんだ。あ、でもちゃんとキラー側から爆弾ついてるかどうか見えるんだこれ。マジか。なんかラストのさ、サッチェルチャージに見えるんだけど。確かに衛兵が壊したらどうなるんだろう。ナイトンね、遠隔で壊したのに急にナイトが凍結すんのかな。バカ面白いなその光景。いいじゃん。これで一応足跡が見えるはず。あのタレット持ってなくて、かつ歩いていれば、立ち止まるかロッカーに入ってれば見えない。おう、いたね。どこ行った。
この辺っぽいけど足跡はまあちょっとあるな。あ、いた。あっち、攻撃が。これで足速くなるんで、そのままスイーッといって、あ、ダメか。うん、いやー、トンネルの使用もいいし、タレットもまあまあまあって感じかな。タレットに関してはな、ちょっとサバイバー視点でも見てみないと分かんない部分あるかも。キラー視点ではそんなにあんまり脅威とは感じないんだけど、ってなるとサバイバー視点で見ると、じゃあそんなに対抗手段にはなってないよねっていう可能性があるんで、そこはちょっとサバイバーやってみないと分かんないな。お、ハッチの締め方見てみよう。どっかで見たことありますね。あー、どうなんだろうね。そっか、サバイバーの新パークで足音なくなるやつあるんで、それついてると見えないのかな、わかんない。